どうも、散財系 YouTuber の柳橋ゆいと申します。どうぞよろしくお願いいたします。おはようございます。おはようございます。はい、誕生日おめでとう。ありがとうございます。ということで本日11月26日はですね、まあ、私の誕生日というのもあるんですが、なんと書籍発売記念イベントで皆様にお会いできる日でございます。そんななんか苦闘点多いの？わかんない、なんか多分もうなんかね、ずっとふわふわしてる昨日からずっと緊張しています。寝たの昨日？一応寝てます。なんかね、目覚ましになる前に起きた。まさかまだ泣いてないよね？まだ泣いてない。まだ泣いてない、ね、でも昨日あの DM フォロワーさんとかから DM いただいたりとかしてて泣いた。昨日泣いた。もうチェジューなんで3分に1回泣くのが求められてるのかなと思って。今回あの結構ご応募たくさんいただいたようで、倍率10倍以上だって。本当に DM とかコメントとかでもあの行きたかったんですけど、まあ、日程が合わなかったとか抽選外れてしまったっていうお声もいただいてたので、まあ、ちょっと少しねその会場の様子とかそういう雰囲気を楽しんでいただけたらなと思っております。まあとはいえ私が一番緊張しているけど、これ大丈夫かな、映像撮れるか。なんか大丈夫かな、自分がすごいか。なんかもうね、だ今日ジャンパー忘れてきたもんね。そう、すっごい寒がりなくせにあのアウター忘れてきて、会場のあの支度するときに着るように持ってきたカーディガンを一生懸命羽織ってるっていう。パジャマ着てきたのかなと思ってびっくりした。だからもうなんかそれぐらいちょっとふわふわしてますけど、あとでそろそろ着きますかね。はい、向かいます。はい、本日の会場でございます。絶賛今設営中でございます。はい、設営中ですね。はい、じゃあ上等もそろそろ化粧するよ。そうですね、メイクをします。はい。はい、急いで。これからメイクを始めます。今日は食人と一緒なので頑張れそうな気がします。それ持ってきたの？持ってきた。食人をがいれば頑張れるかなって。サグジーもいるし、チミちゃんもいるし、可愛くないですか？可愛くないとは言ってないからね。可愛いですよね。可愛いじゃん。ダメ？ご飯食べるわ。そこでやってると来ちゃうよ、みんな。そうだね、ちょっと今日ね、急いでメイクします。本日来ていただいた皆様へのさやかなプレゼントなんですけど、そう、限定、今日いらっしゃった方しか。はい、ももちゃんとあおちゃんのイラストです。あの書籍の下にもところどころこの子たちがいるので、何箇所か、はい、私のぼやきと一緒にいます。近々グッズを作りたいね。どうする、グッズで儲けちゃう？やめなさい。多分ね、あのこういうものがあの儲からないのは知ってるんです。そう、それは分かってるんです。例えばこれが何億万個とか売れたら別ですけど。でも前から言ってたんだよね、おしゃれな洋服とかじゃなくて変なグッズ作ろうぜっていう話してた。そうですね。でもこのねイラストすごい好評なんですよ。どうして、私イラストレーターとして。おはよう。お願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。メイクが、じゃあ今日一番大事な話をしようじゃないの。決着をしようか。そろそろ白黒を決めようじゃないか。白黒決めようじゃないの。ギラギラのこれ持ってきてるじゃないの。これはあの先日の YouTube で皆さんに選んでいただいた人気ナンバーワンの貧乏ちゃまドレスです。私なんて言われたっけ。着せねえよって。そんなの着せねえよって。ダメだって。せっかく皆さんに選んでいただいたのはよくわかるんですけど、ネタにはなるのはわかるよ。で、似合ってなかったとも言わないよ。ただね、今回ねカラーコーデの本なんでね。そっか。モノトーンコーデの本じゃないのでね、もうバチバチこうカラーもので言ってほしかったんですよね。私はね、じゃんけんで決める。そんなラフな感じでいいんですか。最終は任せますけど、まあちょっとすっごい圧をかけとくと着せねえよって。じゃあ分かった。なんか柳橋ゆいリサイタルができるようになったらそれ来たらいいんじゃない？そうだね、あのディナーショーとか柳橋ゆいリサイタルが開催される暁にはジャイアンみたいに青空の話ですか？青空リサイタルですね。室内ではなくその辺のフェスとか言わないでね。あ、フェスじゃない。青空でこれ大丈夫そう。青空
やでこれ。でなんかそれでなんか職質されて連行されるところをみんなで見守るっていう回をやろうか。すごい YouTube で再生回りそうですね。ちょっと皆さんお許しいただけないでしょうか。ちょっと今日は別の衣装を着ます。白黒ついた。1回目のゲストの方たちがお集まりですけどどうすか。あ、ちょっと真っ白になってるの。何もない。なんだろう。どっか行っちゃった。ということで衣装はこんな感じに。あ、でちょっと今日 の、 あのポイントです。なんかこうバッグを持つような感覚で、あのちょっと置いてっていただいていいですか。ダメ。あの置いてっていただいていいですか。ソック人ダメ。あの別にあの場所取らないですよ。あ、ちょっと置いてっていただいていいですか。じゃんけんする。最初はグーじゃんけんっぽい。勝った。負けた。お留守番だ。ソック人待っててね、頑張ってくるね。黒人も頑張ってるから、私も頑張ります。モザイクです。全部モザイクです。で黒人のお誕生日。もういいので。黒人の。地獣ですから。今日は職業女優なんで綺麗に泣かしてもらいます。行ってらっしゃいませ。やばい。行ってらっしゃいませ。ありがとと比べちゃうと苦しくなっちゃうじゃないですか。あの人はあんなに
できてて、でもしゃあないよねっていう、私はブスじゃないしみたいなところでうまくその折り合いをつけて、私がやっぱ大事にしてるのは、頑張りすぎて辛くなることよりもストレスをためず、結果として外食だとしても家が汚くてもなんかみんな笑ってた方がハッピーじゃないですか。なんかそういう感じでふんわりやらせてもらってます。面白さの秘訣なんでしょう。あの好奇心は昔から旺盛で、なんかよくアリの研究をしてたりとか。お友達があまりなくて、家の前にアリの巣が大きいのがあったので、うん、一日中それを見てたりとか、ちょっとやばいやつ。まだ深掘りします。大丈夫ですか、皆さんこれ YouTube 映ってますよ。大丈夫ですか。3、2、1、じゃあ笑顔でお願いします。もう少し。クエです。あのサインの価値はゼロですよ。オッケーです。大丈夫ですか。おさらいです。ありがとうございました。では使ってください。ありがとうございます。オッケー、いいですね。はい、ありがとうございました。すいません。吸い込まれそう。できる機会があって本当に良かったなと思います。そして私が今こうやってこういう活動をさせていただけてるのは、誰もなくこうやって応援してくださる皆様がいるからだと思ってますので、今後も皆さんにとって推す価値のある人間でいられるように頑張りたいなと思いますので、よろしくお願いします。本当にありがとうございました。帰って。本当にありがとう。気をつけてお帰ってください。ありがとうございます。お会いできて嬉しいです。ありがとうございます。柔らかい肌に良さそうなのください。ティッシュを買っていただけると嬉しいです。まだ終わってないのに。まだこれから、まだもう一回あるんですけど、本当に嬉しいです。じゃあちょっともう次の準備してください。まだ皆さんいらっしゃるのでちゃんと、はい、はい、綺麗にします。ありがとう。お誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。これ今テイク2。編集の広田さんと青木さんです。そう、はい、あのね、似合いそうな色を選んだ。似合いそうな色を選びましたので、じゃあ次もよろしくお願いします。今緊急で動画回してるんですけど。あの2回目の、ね、はい、あと10分後に始まるんですよ、はい、ちょっと今あと何しました。プニを衣装にこぼしまして拭いたんですけど、シミになってしまって。もうやってくれたな。プニこぼしちゃったっていくか、ギラギラか、二択だよ。すごい究極の二択。着替えるか。プリンをこぼしたがためにお色直しをしまして。しかも本番の10分前ですよ、皆さん。だからそのつもりなくて着圧スパッツを履いてたから、跡がめっちゃついてて、なんか本当に、なんかごめんなさいって感じなんです。なんか本当に、アホでごめんなさい。リブも皆さん集まってくださってるので頑張って。頑張らなくていいよ。楽しんでください。楽しみます。あの、はい、皆さんに楽しんでいただけるように。はい、楽しんどいで。大丈夫です。はい、はい、ありがとうございます。はい、チーズ。はい、今、チーズ。OK です。OK です。OK です。これで良かったです。でも、なんか応募した時、当たる気がしました。口から内臓が出そうと。まだ分かんない。まだ分かんない。ちょっとお話しそうにないので、手紙の内容が重すぎて気持ち悪かった。めっちゃカメラに片付けてる。
上げだよ。やった。年間の年間の、あと誕生日おめでとう。ありがとうございます。皆さん、あとありがとうございました。ありがとうございます。スタイリストの宮本さんとアカウントはあやか880です。鉄板ネタみたいになってるじゃないですか。イベントに来てくださった方が柳さんの YouTube が日々の癒しになってるっていうのを聞いて、なんかそういう誰かのためになってることが発信できる人って本当にすごいなって思いました。アカウントはなアンダーバーひろたです。よろしくお願いします。皆さん、私の YouTube を何だと思ってらっしゃるのでしょうか。くるみちゃん来ました。お疲れ様です。お疲れ様ですか。ありがとうございます。ハッピーバースデーツーユー、ハッピーバースデーツーユー、ハッピーバースデーツーユー、おめでとう。すごい、まだ見たら攻撃力がすごい、攻撃力すごい、あ、すごい。誕生日おめでとう。ありがとうございます。はい、ということでおめでとう。かわいいんですよ。もう待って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 、まだあるまだあるまだある。全然いいんですけど、なんでポビなの？これ即人じゃないの？全然嬉しい。私ホビーも好きですし、誰か来ても嬉しいんですけど、ファンです。はい、ありがとうございます。特殊部隊の皆様にもお会いできましたし、毎年毎年おめでとうを言ってもらえる数が増えてって本当に幸せだなと思います。いつか皆さんにお返しできるように頑張りたいと思います。今回イベントにお越しいただけなかった皆さん、本当に申し訳ないなと思うんですけども、皆さんにお会いできるイベントとかにお声掛けいただけるような人間になるように頑張りたいなと思います。バイバイ。バイバイ。